皆さん、こんにちは。日本を代表するコメディアンの一人として、長年テレビで活躍してきた志村けんさん、タモリを嫌っていた理由に驚きを隠せない。今日は、志村けんさんのことについて紹介します。まずは、志村けんさんの経歴とプロフィールから紹介します。志村けんは、日本のコメディアン、ザ・ドリフターズのメンバーとして活躍する、2020年3月、当時パンデミック初期であった、新型コロナウイルス感染症による肺炎で死去したことで、国内各方面に大きな衝撃を与えた。生前は渡辺プロダクションを経て伊沢オフィスに属し、同じくザ・ドリフターズのメンバーで、すでに死去している怒りや長介や中本浩二と同様に没後も席を残している。志村けんとタモリは芸能界ではほとんど接点がないままでした。しかし、かつて志村けんが、笑っていいとも、出演を断った過去があることから、一般には両者は不仲であるとされてきました。後に関係は修復し、2013年には志村けんが、笑っていいとも、のテレフォンショッキングに出演しています。この記事では、志村けんとタモリが不仲だった証拠と、両者の関係がわかるエピソードをまとめてみました。志村けんとタモリの不仲説を決定的にしたのは、1992年に志村けんが、笑っていいとも、のテレフォンショッキングへの出演を断ったことがきっかけです。1992年2月、桑野信義がお友達として紹介したのは、師匠でもある志村けんだった。しかし、志村は、明日ゴルフなんですよ、と出演を拒否。タモリが再度、出演オファーするものの、志村は、明日天気いいもんで、と断固拒否を貫いた。電話を切った後、タモリは桑野に、ちゃんと出る人を、と思わずクレームを入れていた。以前からタモリと志村けんには不仲説があり、この一件はそれを裏付けるエピソードと言われている。志村けんとタモリの不仲説が囁かれる理由として、タカジンワンマンでの志村けんの発言があります。この時、志村けんはタモリについて、あの人の笑いはあまり好きじゃない、と発言しています。不仲説が囁かれるゆえんの一つに、以前、テレビ番組、タカジンワンマンで志村が、あの人、タモリの笑いはあまり好きじゃない、と明かしたことがある。この時、志村けんはタモリを人間的に嫌いと言いたかったわけではなく、笑いに対するスタンスが違うという意味で発言しています。また、タモリとは、共演自体は少ないものの、ジャングルテレビタモリの法則や、ミュージックステーションに志村がゲスト出演しており、共演 NG というわけでもありませんでした。つまり、親しくはなかったが共演 NG でもない、というのが両者の関係に関する真相でしょう。志村けんが1992年に笑っていいとも出演を拒否したのは、一説にはトーク番組が苦手だからだと言われています。志村けんは作り込んだコントを得意としている一方で、フリートークではビッグスリーに勝てないと考えていたのかもしれません。その証拠に、よく飲みに行ったという生島ヒロシに対しては、タモリ、たけし、さんまのビッグスリーの台頭に、危機感を感じていたことを明かしています。独立後もよく一緒に飲みに行っていたという生島は、志村さんは、俺は常に不安だ、と、タモリやビートたけし、明石やさんまらの台頭に危機感を募らせていたという。このため、志村さんは国内外からビデオを取り寄せて、ネタの研究に励んでいたそうで、いつ脅かされるかもしれないから自分にできる最大限のことをやる、毎日やったことが自信につながる、と話していたという志村けんとたけしは、確かに一時期不仲説がありましたが、実は志村けんは笑っていいとも 2,3 回出演しています。1回目は2000年10月6日、2007年7月2日、そして2013年11月5日の3回です。3回目の出演時の模様は YouTube で見ることができますが、この時タモリは志村を志村けんちゃんと呼んでおり、トークでも不仲である様子は一切ありませんでした。タモリは1945年生まれ、志村けんは1950年生まれと同世代で、ライバル意識から確かに親しくはなかったかもしれませんが、2013年時点では
お互いにリスペクトし合う仲になっていたことは間違いありません。今日5日に放送された笑っていいとものテレフォンショッキングのコーナーにお笑いタレントの志村健さんが出演しました。タモリさんと志村健さんが番組で共演する機会はほとんどなく、テレビ番組タカジンワンマンで志村さんがあの人タモリの笑いはあまり好きじゃないと話していたことから、これまで不仲説が流れていました。他にも92年にクワマンこと桑野信義さんがテレフォンショッキングで友達として次のゲストに志村さんを紹介しようとしたところ、志村さんはゴルフで行けないとがんなに断ったことがあり、共演を嫌っているのではと思われましたが、その後3から4回笑っていいともに出演しており、本当の不仲ではないようです。今回6年ぶりの出演となったようですが、志村さんはタモリさんにコーナー開始早々、これ番組やめちゃうんですって、なんでですか、まだまだいけるんじゃないですかと笑っていいとも終了について突っ込んだ質問をしました。これにタモリさんは体がもう笑い血を吐くような動作をしながら、チダッとボケてはぐらかし、急に志村が大好きな酒の話にすり替えた。これにネットではトーク嫌いなコント師とイレギュラー好きな MC でとにかく合わないっていうだけ、ジャングルテレビタモリの法則に志村も結構出てた、タモリがガチで嫌ってるのはオダ、志村はタモリの芸風が何が面白いかわからないって言ってただけで共演自体は多い、 M ステでも志村がバカ殿の格好してるのをタモリに茶化されたりしてる、タモリの方こそ NG が多い、コージーとか未だに一緒に出れないし、などのコメントがありました。ネットの情報によると、志村さんがタカジンワンマンに出演した際にタモリさんについて、あの人タモリの笑いはあまり好きじゃない言ったようなのですが、仲が悪いわけではなく、ただ笑いの観点が違うために共演することがあまりなかったそうです。タモリさんと本当の不仲説があるのはミュージシャンの小田和正さんですね。1984年に小田和正さんがテレフォンショッキングに出演した際にフォークソングが嫌いと公言していたタモリさんと一触即発の状態だったようで、タモリさんがレコードを出しになった小田さんに話を振ると、きっと気に入らないと思いますけど特賞したそう、また小田さんは専門的な話をしてもつまらないからなどとタモリさんにきらみを言い、これタモリさんはバカにしてるんですかと切れる寸前だったようです。それからタモリはこの放送を振り返り、これまでで一番印象深い、気まずいねと語っていたそうです。最終回前にぜひともこの2人の共演が見てみたいですね。志村健さんが亡くなったのは3年前の3月29日だった。東京東村山駅前の銅像には今も人だかりが絶えない。写真を撮る人の中には大阪から友人たちと一泊できたという10代女性の姿も、小さい頃からバカ殿様のファンでずっと来たいと思っていたんです。銅像を見ることができたのは嬉しいけど他に何にもないんですね。志村さんを偲ぶ場所を回るコースとかもあるかと思ってました。できれば志村さんの記念館のようなものがあるといいんですが、もう一つのゆかりの地がずっと一人で暮らしていた東京三鷹に残された豪邸だ。2月10日発売の週刊ポストには4億円豪邸が廃墟にという衝撃的な見出しが躍った。訪れてみると以前の通り表札には志村と記されている。お庭は荒れ放題ですね。野良猫が住み着いちゃって、子猫運でその鳴き声が聞こえてきます。昨年末に元家政婦の女性がやってきて、ひどい状態ねと嘆いていました。熱海に所有しているリゾートマンションもそのまま、名義は志村さんの個人事務所 S カンパニー、代表取締役を務めるのは志村さんの兄智之さんだ。東村山の自宅を訪ねて今後について話を聞いた。もう丸3年なんだね。寂しそうな表情を見せる。昨年は中本浩二さんが亡くなり、残されたザ・ドリフターズのメンバーは2人になった。今年の命日は親戚一同で集まって健さんを偲ぶのでしょうか。それはないですね。
今年はお墓参りをするぐらい、次に集まるのは七回忌だろうね。遺産の相続は終わったのでしょうか。去年の9月にね、莫大な遺産で整理するのも大変だったのでは。どうなんでしょう。実際はどのくらいの価値があるのか、地元の不動産業者に教えてもらった。確かに志村さんのご自宅は豪邸ですが、戸建ては古くなると財産としての価値は目減りします。築後36年経っているので建物自体の評価は出せないですね。最寄り駅から遠いのが難点ですが、閑静な場所ではありますので、土地代としては1億円以上にはなるでしょうか。住む人がいないのだから、このまま維持する必要はない。しかし放置すれば建物は劣化していく。売却して現金化すれば相続のために分割しやすいようにも思える。家にも車にも志村さんの思い出は詰まっている。ファンにとってはそれが何よりも大切な価値なのだ。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。